いいと極道牧村マンション。ヒロ何時くらいに帰ってくるって言ってたっけ？時間は指定してませんでしたね。晩飯までには帰ってくるんじゃないですか？今夜野口さんが作り置きしてってくれた鶏チャーシューあるからね。水菜の上に乗っけると美味しいよね。わかります。昼のエビマヨもうまかったっすね。やっぱ俺だけ料理できないのは申し訳ないな。いや、その右手で包丁持たねえでくださいよ。マジで怖いんで。完全に動かないの薬指だけなんだけどな。やっぱ危ない？危ないっす。てか俺らがいるんで料理とかしなくていいっすよ。牧村さんは若頭補佐じゃないですか。でも野口さんは組長代行だけど完璧に自炊できてるよ。頭と比較すんのはちょっと。あれ、誰か来ましたね。確認します。牧村さん、小塚、なんか久しぶりだな。ほんとっすよ。ここんとこ会えてなかったですからね。て、髪型、若っ。え、そう？ヒロから聞いてたけど、すげえ感じ違いますね。ギリに行けないからさ、伸びちゃって、ボサボサで見苦しいかな。いや、全然ありじゃないですか。前はのび太くんっぽかったですけど、今は普通にモブ系主人公っぽくていいっすよ。あ、モブ系なのは変わんないんだね。モブじゃなくてモブ系主人公ですから。その違いでかいんで。小塚、竹内さんたち下で待たせてるんでしょ。上がってもらいなよ。一緒に晩ご飯食べよ。ヒロ、嫌な顔しませんかね。あれ、一度上げた警戒のハードル下げるタイミング見失ってるだけだから大丈夫だよ。俺が誘ったって言えば何も言わないと思う。ですよね。上に来いって LINE しときますよ。そんで今日はこれ持ってきたんですけど。え、服？変装用の衣装っす。まあただの普段着っすよ。でも兄貴って服のバリエ少ないから、コーデ変えるだけで気づかれにくくなるんじゃねえかなと。服のバリエーションとかあんまり考えたことなかったな。今は島村ユニクロ GU だし、昔は親が買ってきたのそのまま着てたし。まさかのママコーデ。とにかく一遍着てみてもらえます？サイズ感とか確認してんで。わかった。変装といえば風花さんどうだって、連絡してる？めっちゃ元気っすよ。オペラとか好きってなんかかっこいいよね。あいつ芝居系すげー好きなんですよね。俺も一遍付き合いましたけど面白かったっすよ。だから今回も本場で見られるって超舞い上がってました。小塚、風花さんいなくて寂しくない？大丈夫？正直いや寂しいっすね。でもアキラたちもいるし、逆に今遠くに行ってくれた方が安心っす。風花がうちの組と微妙に繋がってんのはそれなりに知られてたんで。うん、そうだね。遠くにいてくれた方が安心か。俺たちは大事なものほど遠ざけなきゃいけないんだな。状況を整理する。お前はあの人の頼みで回転音焼き連合の金の流れを探って地下銀行の窓口の男に接触してた。頼まれたわけじゃねえ、こっちからやるっつったんだ。回転組に脅しかけられて尻尾巻いて逃げんのも性に合わねえからよ。とはいえやべえとこまでは踏み込んでくれるなと釘刺されちゃいたが。それで引いてちゃ闇金は務まらねえって？それだけじゃねえよ。とにかくその俺の動きに気づかれたって話でいいか？にしちゃ早すぎる気がするけどな。だからまだ音焼き組もお前にたどり着けてはねえんだろ。それでもどっかで嗅ぎ回ってる奴がいること、地下銀行の窓口の男が怪しいってことを察知して裏切り者の窓口を尋問か拉致に来たんだろ。回転音焼きの連中はあの地下銀行の客だった。ただの早期依頼かもしれねえぞ。だったら普段通りスーツで来るだろうよ。わざわざ印象に残りにくい私服で、しかも3人連れだ。やべえことするぞって言ってるようなもんじゃねえか。窓口が俺とは関係なく何か不始末しでかして消されかけてるって可能性はある。けどお前と繋がってんのは事実だろ。もしお前の件と音焼き組の訪問が無関係でも、拉致られたら命乞いで知ってる情報を全部吐くかもしれねえ。連中の目的が拉致じゃなくて口封じってことはねえな。3人も人でいらねえわ。だろ。とにかく田中が向こうの手に落ちるのはまずい。
うにかしねえと。おい、ち、早えな。牧野、てめえは急いで戻れ。ああ、もしこの段階で田中が情報を吐いてりゃ、そっちにもすぐに手が回る。あの女が危ねえ。一人でどうにかできんのかよ。するしかねえだろ。いいから急げ。優先間違えんな。一瞬の判断ミスで全部なくしちまうぞ。5分で終わらす。あ？かばわれんのは気に食わねえ。そもそもあいつは俺が四六時中守ってやらなきゃいけねえような弱い人間じゃねえ。俺は正面から行く。てめえは後ろだ。組員なめんなよ。ドス持ってるかもしれねえぞ。一人片付けたら田中を確保してすぐ離れろ。お前は面割れてんだろうが、後ろ回れよ。だから小芝居打つ。マスク持ってたらよこせ。よう、ちょっといい。ああ。スローで5万すっちまってさ、取り返すから貸してくんね。はあ、たくカツアゲかよ。こっちの人数わかんだろ。見逃してやるからとっとと。こっから。んじゃあ借りてくな、アンガトさん。すぐタクシー拾え。とにかくこの場離れるぞ。財布はどっかで捨てる。ま、牧野。大した怪我してねえな。助けてやるからちょっと黙ってろ。牧野自宅。林田。はい、お帰りなさい、社長。うん、なんか変わったことは？ありませんけど、さっき社長が絶対に誰が来ても家のドア開けるなって LINE してきたじゃないですか。だから開けてません。誰も来てませんし。あ、でもこの辺パトカーがぐるぐる回ってたんです。何なんでしょう？俺が飛ばし携帯から通報した。エアガン持った不審者を見かけたってな。え、いたんですか？いねえ。けどパトカーが巡回してりゃ怪しい連中は近寄れねえだろ。おい。ああ、ちょっと待て。林田、奥行っとけ。部屋から出んなよ。事情は後で話す。え、はい。落ち着いたか？わ、悪い。助かった。そっちの人は？素性は明かせねえが、あんたの敵じゃねえ。最初に聞きたい。牧野とのつながりは話したか？いや、それはない。まだ何も。音焼き組の金は何度か扱ったから、今回もそれかと思ったんだ。でも連中、今日は事務所で用があるからついてこいって強引に。あんたこいつに情報流ししてたんだろ？それを気づかれた可能性は？わからねえ。だとしても、相手が誰かまでは特定されてないと思う。仕事柄盗聴対策はしてるし、牧野さんと会う場所もランダムだったから。でも拉致られてりゃゲロってただろうな。情報の横流し以外に目をつけられたとなると、口封じか、地下銀行の権利そのものか。音焼き組が地下銀行の窓口に成り代わるってことか？そんなことできんのか？できなかね。そもそも地下銀行ってのは、後ろぐらい金を海外に送金するための闇銀行だ。例えば俺がメキシコに100万を送りたいとする。その時にその100万を田中に預ける。するとメキシコにいる田中の仲間が同額を中国の銀行から希望先に振り込みは終わり。口座がなくても怪しい金でも送れるってわけだ。世界各国に仲間を配置する必要があるが、大した手間じゃねえ。で、当人たちはその金を使って為替差益で儲けるわけだが、各国の仲間が誰かなんて把握してんのはごく一部だ。すり替わって誰かが利権を奪っても気づかれやしねえし、今回はその全部把握してるごく一部に話が通ってる可能性もある。あんた前に一度預かった金をつまんだだろ。100万だか200万だか、それじゃねえか。地下銀行は信用第一だからな。俺は切られたってことかよ。何にせよ、あんたの身柄が向こうに落ちるのはやばい。芋づるでこいつとのつながりが発覚するかもしれねえ。カツアゲを真似て連中の財布も奪ったから、協力者があんたを逃がしたとは思われてないはずだ。今のうちに急いでどっかに。おい待て、あんたもう一人スタッフがいたよな。そいつはどうした？え、あ、山田は今日はまだ来てねえけど、あいつは普段から呼び出さねえと来ねえから。ってことは呼び出せば来るやつなんだな。連絡つくか？おい嘘だろ、まさかそこまで。あ、クソ、減ってねえ。そいつの住所教えろ、サチに連絡する。なんつって通報すんだよ。闇銀行がヤクザにしのぎ取られましたって。大体俺ら不法滞在なんだぞ。あんたの話は伏せる。とにかく現場に向かって山田とやらを保護してもらう。
こっちの事情は分かってる奴がいる。連絡すればすぐ動くはずだ。牧村さんに状況報告はしなくていいのか？するに決まってんだろ。俺の判断だけで動けるかよ。けど今は山田って奴を確保する方が優先だ。そっちは秒で争うぞ。人を拉致るのも消すのも俺らは慣れてる。動画を最後までご視聴いただきありがとうございました。いいねとコメントもどうぞよろしくお願いします。実写化、漫画化を目指して頑張ります。